店からイトーカドーは一店舗もなくなりますけども、我々、働いている従業員一同ですね、ここまで14年間、お客様からご愛顧、ご支援いただきまして、ここまでやってこれたこと本当に誇りに思っております。そしてもう一つ、私たち、従業員ですね、本当に最後の最後まで、頑張っていただいたこと、本当にそれは私は感謝しております。で、お客様にお願いがあります。我々の、従業員、にですね、盛大な拍手をお願いいたします。ありがとうございます。本日をもちまして、イトーカドー奈良店は閉店となりますが、イトーカドー奈良店、私の中では、従業員の中では永久に不滅だと思っております。そして再度ですね、この奈良県奈良市の中でもう一度イトーカドー復活させるために私も頑張りますし、残された従業員社員ですね、精一杯仕事をしてですね、再びこの地に戻りたいと思いますので、その際はぜひともまたこのような温かい、お客様の声で迎え入れていただければ幸いでございます。本日はありがとうございました。店長ありがとうございました。吉川店長コールが起こりました。よかったら皆さんもご一緒にお願いします。店長本当にありがとうございました。14年間と言いますと、小さな子供が中学校に入り、そしてもうすぐ高校に入学するかなというお時間で過ぎたわけでございます。もう一度幕が開くところを見てみたいものではありますが、ここでイトーカドー奈良店、10年間の歴史をこの平城の都に奉納させていただきます。本日は本当にありがとうございました。